どうも、長森チャンネルです。違いますよ。違うわ。誰やねん。シュンピーチャンネルです。前回もナルピーチャンネルって言ってたし。あれ、ナルピーチャンネルでしょ。いや、シュンピーチャンネルです。シュンピー誰やねん。いや、俺だろ。メインの人ですよ。明日、明後日に薬剤師国家試験があるっていうことで、うん、今日はその応援メッセージを取りたいと思います。なるほど、なるほど。前の薬剤師さんとこの医者のあのブチギレ動画に出演していただいた、ね、実際の薬剤師の長森さんにちょっとメッセージいただきます。そうですね、せっかくなんで、ね、はい、薬剤師のひよこさんに薬学生さんですね。薬学生、はい、はい、僕6年生の1期生で、90何回かのテスト受けたんですけど、あの僕なんかでも受かるテストなんで、あの焦らず落ち着いて解いてください。100点取る必要はないんで、あのできる問題から解いていってください。では頑張ってください。じゃあナルティ先生からもちょっと一言。あ、そうですね、薬剤師国家試験、あの明日の動画なんですけど、僕めちゃめちゃで、ね、解いてみてめちゃ難しかったよね。難しかったです、うん。まあ、これだけ一生懸命勉強されてる皆さんなんでね、絶対合格できると思いますんで、ぜひ頑張ってください。はい、ということで明日明後日の、はい、国家試験頑張ってください。